スター誕生は1976年のアメリカ合衆国の音楽映画。監督はフランク・ピアソン、出演はバーブラ・ストライ・サンドとクリス・クリストファー・ソンなど。1937年の映画、スター誕生の1954年版に次ぐリメイクだが、舞台を映画業界から音楽業界に変更している。また、登場人物の名前も一部異なっている。 主演のストライサンドが作曲して歌った主題歌、スター誕生の愛のテーマが大ヒットし、アカデミー歌曲賞やグラミー賞、最優秀楽曲賞などを受賞した。カッコ内は日本語、吹き替えロッテントマトズによれば、批評家の一致した見解は、印象に残る音楽の不足、主演二人の相性の悪さ、長ったらしい上映時間のせいで、 スター誕生の今回の現代風リメイクはすぐに消えてしまうだろう。であり、39件の評論のうち高評価は36%に当たる14件で、平均点は10点満点中5.4点となっている。メトクリティックによれば、9件の評論のうち、高評価は4件、賛否混在は5件、低評価はなく、平均点は100点満点中59点となっている。 サウンドトラック版は1976年にコロンビアレコードより発売された。ありがとうございます。